みんな平日なのに。でありもがと終わっうございてるのます。かな、学校とか。そうだね、もう帰ってきましたか？あ、集まってきましたよ。おっす。おっす。こんにちこんにちは。は。今日は急遽配信ではないか。でそもう、急遽だね。急遽決めてはい。やった配信です。ティラミサでそうです。す。そう、ライブ自体が久々ね。だよね。うん。最後に二人でやったのは、私が金髪の時の、そう、そうなんだっそうそう。け？金髪娘ズ金髪娘図の時でした。時以来でーす。お、もうだんだん集まってきたね。本当だ。今日はこんな時間なの？特に何もしません。そう、そうです。今日はね、朝からちょっと大事なね、ことを終えてきまして。ちょっとお疲れ様なんですけうど。ん、みんなもね、多分お仕事とか終わって見てる方もね、多いあ、と思今うん仕で。事終わったおよ。疲れ様、みんな。だから今日一緒に配信見ながらゆっくりしましょう。見てください。う今ん、日は飲み物もそうなんあです。ります。実はスタバと見せかけてお水 水。水です。うん。そう、今日はもうフリーにみんなと話したいなと思って入れました、はい。配信。この後の CL でね、5時40分から配信久々にするんですけど、その告知がね、ガール、告知、もので、これはコココーヒー。アとコーヒー、アイスにしました。タイミング、なんかさ、こうご飯屋さんとか行ってさ、そ目の前にさいる人とう、こうかぶった時さ、ちょっと遅らせてるじゃないですか。確かに若干ね。そう、ちょっと長めにして終えたら、あまりにもシンクロしてるとなっていう確かに。そうね。時があるからね。美咲ちゃん初飲みした？みんなで。ああ、お酒かな。飲みましああ、たよ。飲んでるとこ、この間見ました。ちょう初どめて見たんじゃない？初めて見た。でもなんか変わらないかも、全然普段の美咲と。ただちょっとほてってなんか静まるみたね、いそのな。日はそ酔いが回りすぎたう、日でだったから、特にもう体調悪くなってた最そう、だからもう顔色が悪くなっちゃって、みずみずってみんな後。そでう、言っみずて。みず弱いんだけど、でもなんか弱くもあり強くもあるっていうか、あれが日来たによコる。ンビニのやつがダメあ、みそうそうそう、なんか缶のお酒は本当に弱いんですよ。一杯でもう心臓バックバックになるんだけど、お店だといい。やっぱいいやつとね、なんちかょっとこうああるるののかね、ね。体質とかにももうあるのね、かも。1月には成人になりますから。でもまだ先すぎてさ。そうだね、半年あるよ。ね、でもどうなるんだろう、変でわらなそう、うるささは。も自分では楽しくなりそうって言ってたよね。確かにね。多分めっちゃテンション上がっちゃってると思う。酔い配信と大か変だあるよ、キのラかがな。酔ってたら多分ね。ね、キラはまだ飲めないですよ。飲めないよ、飲んでないよ。九州の人強いイメージ。ねえ、そうね、九州から焼酎飲みそうやって。焼酎、割ったりする焼やつ。酎飲んだことないよまだ。もう何今飲んだことあるの？ドン 蹴られた。ゲスト？ そうね、何があるかな。ほろ酔いでしょ？のレモンサワうー、カんルピスサワー、あとワインも飲みましうた。わ、ワインだなワんて、イン、昨日も飲んでみた。あと何だろうね、あ、ハイボール飲みました缶のお酒なんて飲まないでほしい。本当に？あ、梅酒が好きかな。でも確かに、ねえ、チャミスルのパイナップル美味しいって。まあね、20歳以上の人ってどのくら確かいなに。のかな。20歳以上。なんか配信ってさ、確どかんになね。方が見てくれてるのかが気になる。学生でも多学生い？もいるんじゃないかな。ねえ、体育祭やって1キロ走ったよ。お疲れ様。お疲れ様。
体育祭の時期もね。この前誰か体育祭やってなかったっけ。みなみ、あ、みなみです。そうか、勝ったのかな確かね。あ、勝ったって言ってたね。あ、大阪のサイン会と撮影会と、そう、私この間愛知で撮影会とサイン会終えてきました、うん、ちょっとね、美咲たちがね台風で行けなかったんですけど、みんなに本当に会いたかったので残念なんですけども、うん、でも今回いつもよりも、なんだろう、ファンの方も声出してお話ししてくれるから、うん、なんか喋ってる時間もすごい体感長かった。だってよ、みんなだっていっぱい喋れちゃうよ、本当に。やばいじゃないか。あのソロの撮影会も初めて、うん、そうだ、この距離まさかの立ち、ね、立ちだったね、立ちだった、全身入ってたね。大学の授業中見てる方いるよ。え、大きな声叫んでいい？いや、音声消してるのかな。あ、音声消しても楽しい配信にはしたい。そうだね、そうだね、難しい。あ、ツイート良かったよ、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。会いたかったからね。うん、ありがとう。あら、みさきちゃん日中行くよってよ。ら、あら、やっぱね、東京だね。そうだね。いや、嬉しいね。あと5年で飲めるだ、かわいい。じゃあ15歳ね。そうね、学生の方も多いですね。学生結構いいんちゃう。ワイヤレスイヤホン、うん、してないよ。してないよ。中学の頃何部だった。入ってない。帰宅部です。帰宅部です。あの、誇りを持った帰宅部でございます。はい、もうずっと帰宅部です。あの、でも帰宅部以外の人いないともがあるぞ。確かにね。あ、ゆずが入ってたかな。でもキラ一回茶道部入りたかったんだよ。中学の時に茶道部あって、剣道とかあったんですけど、ダンスでちょっと茶道、うん、そう、こうやって自分でお茶こうやるの。体験やった。体験やってやめた。え、なんかそのやりたかったけど、うん、そのさ、その後 EXPG 行くことが多かったから。なるほどね、難しい。時間がなくて。へえ、いいな茶道部ね。帰宅部って足早いって言うの。かえ、本当に逃げ足じゃないさ。帰り足。確かに早くないけどな。まあ、でもなんか、ありがとうございましたってなったらすぐ帰った。うん、めちゃくちゃすぐ帰ってた、うん、だってすることないもんね。帰宅部なかった。でもたまにいる。部活は絶対あの、な、学校ね、うん、ひらちゃんは長崎の誇りです。やだ、本当にそんな、もっとね誇りになれるようにびっくりした、もっと言ってっていうかと思って、ね、いいじゃんと思って、うん、バスケ部の幽霊部員。あー、行かないってこと。バスケ部入ってるけど、うん、る、参加しないってこと。学校清掃使えた、終わったってこと。お疲れ。疲れ。清掃っていつある学校なの。え、キラ朝と帰りやってた。お昼もやってた。え、すごいね、その学校ね。やってたわ。朝、ん、え、朝も、え、それ自主性じゃない。朝はやってないわ。お昼ご飯食べ終わった後と、うん、帰りだ、うん、どっちもあるんだね。そっかそっか。え、美術部って大変なイメージある。こう絵描くんだよね。わかんないけど。そうだね、美術部。でも文学部入りたかったね、どうして。あ、入ってそう。え、なんだっけ、文体育会とか、うんうん。今ダンスの、ん、今ダンスしてるの。ダンス、ダンス部はなかったね。ダンス部なかった。キラもちょっと珍しいのかな。そんなことないね。なんかダンス部で高校からのイメージがある。あー、確かに確かに。みんなの部活話教えて。確かに、なんかさ、言っちゃおうよ、なんか今日これ疲れたんですけど、なんか相談乗ってくださいみたいな。全然乗っちゃう。見て、あ、ごめんごめん。レオラさんが、え、レオラさん、ありがとうございます。びっくり、急に。嬉しい嬉しい、めちゃくちゃ。私、あの EXPG の時 EX ショーでめちゃくちゃ。うわ、え、トシヤさんもいる。トシヤさん、トシヤさん、あのね、シャングリラだったりとか、あなたがくれた奇跡の振り付けをしてくださったトシヤさん。え、ウェーブ送りたい、こういうの。トシヤさん、あ、レオラ、あれ、待って、あ、いなくなっちゃったよ。え、どこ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 。あ、そんな前じゃない。あー、あー、なくなっちゃった。じゃあもうウェーブ。ウェーブ。待って、ここで見えないのかな。あ、招待とかしちゃったらさ、だいぶ入るようになっちゃう。ありがとうございます。どうぞ。みーちゃんとダブルリーダーになりたくて頑張ってみて。どういうこと？あ、ガールズガールズの？あら、あ、
ってことはオーディションですね。ガールズのリーダー、ね、いつかあるんですかね。ルヒアさん、うーんこんなゆったり配信で、ゆったり配信だよ今日は。この間まで算数好きだったのに最近苦手。わかる、キラ。もう小5の時に算数苦手になった。そのね、分岐点あるよね。あ、私はちゃっかりインスタライブよく見てるよやったー、ありがとうございます。新しくお願いします。お願いします。いやー、算数って言ってるってことは小学生だね、まだ ね。いやー、でもいつから苦手になったかな。中2とかね、吹奏楽部3時間早く集合した時は絶望法でした。絶望だね。3時間、何する。え、今もう今3時間集合前ってこと。あ、いつ、あの、いつかの話じゃない。あ、前ってこと。前の何を聞いて何を見てそうなってしまったのね、気になる、めっちゃ。え、でも集合時間、あの、キラはね結構あの早いタイプ。早いです。来るのめちゃくちゃ早いです。そうね、結構ね、集合時間は5分か10分前にはいます。偉い。え、なんかね、ムズムズする。なんか、あ、もしぴったり、うん、そう、なんかあったらどうしようみたいな。偉いな。全然小4あたりで算数難しく、え、算数難しく思ったことある。あるよあるの。あるわ。え、どこから難しいと思った。でも中2じゃない、中2とか数学に入った。でも算数ね、ね、算数なんかルートだっけ。ルートね、あれもう苦手。いや、勉強ね。ね、遅刻しがちなメンバーいないよ。うん、いないね。そんなね、ギリギリに来るのは陽花みなみ、うん、とか。そうね、集合時間間に合ってるんでギリギリな、うん、逆にメンバーに集合されてない。キラちゃんのおかげでダンス始めました、それ嬉しい。やばばばやばばばキラちゃんは美術好きそう。やってる。いや、いじってますね、この。だよね、やっぱり。絶対にいじってますね。だって、ね、見たことあります。彼女の絵見たことありますか。本当にそう、本当にキラの絵見たことある。マジで今やっちゃう。本当に天才、いいよ。いやだ。だって今日はテーマがない配信なんですね。いいよ、かっこいいよ。何描いてほしい、ね、みんな。何描いてほしい。ね、ちょっとWi-Fi だけねずらしてくるね。あ、そうだね。行ってきやす。え、マジ、え、何描いてほしい。何描いてほしい。何がいいですか。今描いてる。そうよ、今描くからさ。ね、もうさ、そう、今コメントした人、何美術うまそうって。その人の猫。あー、猫簡単。猫いけるかも。猫行こう、はい、ほら、猫はそりゃ余裕よ、うん、やっぱ、じゃあかわいくかいちゃんだから実況するから、完成したらこうみんなに見せるねえ、猫、え、これさ、猫こういうやつでいい。あの、こういうやつじゃなくてこういうやつか、で、こういうやつ、どっち。わかりません、私には。こういうやつある。あー、こう顔だけ、こうやって。あ、もう、どっちがいい。どっちでもいいよ。顔だけか、あの、ね、なんか獅子まで描くか。まだ今ね、カモシ君とかいろいろ来てるじゃあもう小さくて可愛いやつね。そうね、任せろ任せろ。ちょっとその画面にしますね、はい、いいんじゃない。ほらほらなんかこう、やっぱバランス感覚っていうか、そうだね、ちょっと難しいかもしれないね、みんな全身って書いてるよ。ダメダメ、全身はダメ。どんな猫でも描けるの挑戦状来てます。誰だ言ったの。全身、全身。あ、でもバランス悪っ。なんかね、みんなにお見せするから、ね、より綺麗に描きたいよね。かわいい、かわいいよね。顔大きいなって書いてある。え、もう見えてるの。うん、え、ねえ、映してんの。
ちしてます、すいません。え、どうですか？いいです、とても。なんか目も非対称で。でも表情、じゃあ表情つけてみようか、次は。キラのオリジナル猫ちゃん。でもみんな待って、かわいいかわいい。かわいいかわいい。大好きみんな。ほら。クレヨ猫に似てるかも。あら。これは褒め言葉ですよ、どう考えても。クレヨ猫って、かわいいですから。はい、どうですか？見て、あの、こういう感じ。あ、ちょっと待って、結構さ、うん。どう？うん、いや、キラの方がかわいいかな。はい、私の。ちょっといながら。待って待って待ってて。ダメダメ、おばあちゃん。ちょっと、ね、なんでいいです。ね、お絵かき配信でした。いっぱい映っちゃった。ね、これを見て。上手だった？やっぱお題が良かったわ。ね、上手だった。ありがとう。アイコンにするか。そういうありそう。え、やっぱさ、美咲ちゃんじゃない次。え、うまいから。いや、あの、あのね、本当にうまいとか言われてない。めっちゃうまい。私は、めっちゃうまい、めっちゃうまい。超上手。ノーマルなんですよ。私って、基本。ノーマル？ノーマルなんですよ。うん。ノーマルの、お、見せますね。別に上手くないからやって。猫でしょ、猫。はい。別に上手くないんだって。やっぱ最初の筆の入りからがいいですね、やっぱり。あー上手、顔ちっちゃい。ハードル上げてこ。なんだハードル上げてこ、みんな。ちょっとアニメっぽくなっちゃった。いや、やっぱさすが。うわ、ねえすごい。別にね、上手くないって。ねえすごい、待って、いくよ。いや、嬉しそうよ、やめて。あの、まず、はい、これが、これと、これ。キラがこれ書きました。キラがこっち。ミサキがこっち。でも、なんかこう、うん、愛嬌っていう意味では、こっちの方が価値があると思う。先生ですか？はい、どうぞ。うん、で、こちらは？こちらはなんか、非現実的。はい、まあ、非現実的ではあるんですけど、間違いない。より、うんうん、より幻想的というか。うんうんうん、ちょっとそ うちの方がなんかキャラとしては人気出そうだなって。あ、じゃあグッズで今度出そうかな。出すとしたらこっちの方が売れるかも、キラの方が。どんなフォローの仕方。すいませんね、変ななんか絵描いちゃって。私のあの、うん、フィルター外れてなかった？外髪全然大丈夫。外れても可愛いから。でも絵ね、みんな優しい、マジ褒めてくれるんだけど。二人とも絵うまは嘘や、うん、あの、美咲だけでいいよ。いやいや、気づかなくていいよ、キラに。ソーニャだね。なんかキャラクターに ね人事権感あるよね。ね、まさかさ、うん、美術好きそうからこんなことになるってみんな思わない？すごいわ、感性が違うね。うん、美咲ちゃんの勝ち、ありがとうございます。それは認めます。認めます。質問とか読んじゃう？そうだね、今日はもう何でもしたいんで。そうだよ、今日何でも言っちゃうよ。うーん、コメント読んだ方がいいかも。質問ちょっとあんまそんな来てなかった。質問してよ、質問して。ライブグッズのね、デザインしたいな、みんなでね。ね、メンプロやりたい。メンプロ出すなら、その何、いい、ね、希望ね、これただ確かに。何がいいんだろうね。うわ、ネックレスとか出したいな。ネックレスいいね。ブレスレットとかいいよね。みんなつけれるやつ。うん、じゃんけんしてって最初。本当に、キラちゃん前髪ありますよ、前髪。てか前髪あるよね。今なしにしてるだけだよ。そう、あの、今日どっちがいいか聞かれて、そうそう、あの、なんか大事な日だったんで、今日は前髪ありかなし、どっちがいいって言ったらなし、なし。そのアリ派もめっちゃ好きなんだよ。うん、なんだけど、その、見せたいキラに青あせる。そうだね。なんていうの。まだ今じゃんけんのとこなのかな。こうなる。ちょっとね、ラグがね、うん。スマホケースね。でもさ、サイズにもよるじゃん。こう
iPhone って結構みんな違うからさ、うん、今日のキラちゃん雰囲気ヨーカちゃんに見えるね。なんでキラってよく結構言われるんだよね。前髪長かったら似てる。雰囲気似てる、うん、前髪なしってどうやって作るんですか。え、お風呂上がった後にもうこうやって立ち上げるだけ。あ、こうやってで、そう、めっちゃ喉鳴った最近の空き時間の過ごし方で流行りはある。空き時間、空き時間ね、みんな結構でもアニメ見たり映画見たり、なんか、まあ、合間あったらそのメンバー同士ご飯行ったり、うん、そう、この前あの読売ジャイアンツ、うん、北海道日本ハムファイターズの東京ドームの試合前パフォーマンスの時に7時間ぐらい空き時間があったのかな。そう、朝もう早くにリハして、その後5時ぐらいの出番で、そ う, そう7時間だだとか2人でずっと合間潰しに行ったよね、そう外に。えで、そのラーメン屋さんに入ったんですけど、うん、あのまさかのラーメン屋さん行ったくせにそぼろ丼と餃子と唐揚げしか頼まないっていう。そう、ラーメン来た意味ないやないかいっていうね。そうなんだよ、九州出身なんですけどね。そう、えやっぱさ九州やからさ豚骨派、うん、ラーメンは。だそもそもラーメンそんなに好きじゃないの。あ、そうだったわ。そうそうそうだわ、さっきそうだ。だからさ前福岡行った時もさチャーハン食べてたよチャーハンとかも餃子がもう大好きなので。わかる、美味しいよね。いやラーメン食えよ、間違いない間違いないよ。みさきちゃん何のアニメ見てるの最近。あ、この前あれ見てました。スキップとローファー。何それ、ちょっと待ってね。なんかね結構日常系なんですけど、なんかね新生活始めた人はなんかすごいあの勇気もらえるかなって思う。なんかいいんじゃないそういうの。優しい世界なのよ本当に、うん、あの東京に高校で出てきた子が主人公なんだけども、うん、優しい世界なんですよ。スキップとローファーです。スキップとローファー、へえ、みんな見て見て。そう、前見てるアニメが一緒のことがあって、うん、あれだ、なんで？女子高生の無駄遣い。あ、そうそう、あれめっちゃ好き。めっちゃ好き。ああいう日常系がやっぱ見やすいな、ね、見やすいよね。ね、初めて。見てる？アニメ特に見ない、最近。なんか推しの子を見てたんですけど、最近ちょっと見れてないな。推しの子。さっきあったよ。キラちゃんの影響で見始めました。推しの子。じゃあキラを見なきゃ。ネイルミステが多いよ。あ、そう、実はね。そう、ちょっと似てるの。フレンチです。フレンチ、こっちの方がこうあの上位互換っていう感じ。お花シンプルです、ね、やっぱシンプルが一番。雨降ってきたの。え、ガチ、雨今日。君はどこに住んでるの私、うん、雨降ってきた。あー、確かにね。もうあの言うてね30分までっていう。やばい、あと何分。まあみんな CL に遊びに来てください、ね、35分までにする。確かにね、そうしよう。いい、みんなやだ5分早く決めたんだったらちゃんとしろよって思うんだったらごめんね。うん、鹿児島土砂降りなのは。鹿児島、そっか。でも最近ね台風があったからちょっとみんなね。あー、でも今週から雨だよ。梅雨フィーバーに入る。ほんとにやだ。勉強中に見てるよ。大丈夫、集中できてる。頑張ってね。時間自由なの。え、これあ5分押し大丈夫。あ、うんって感じなんでちょっと30分までします。30分までします。返したくない、かっこいいのかっこいいじゃん。もうバイト行かなきゃ。頑張って、頑張って。やだ、やだ。どっちのやだ。ね、大きくなったらキラちゃんがしてた髪色するのが夢。え、これ結構黒いよ、暗いよ。でブリーチしてるからやっぱりあの何、透明感のある黒になる。北海道今晴れてる。もうそっか、もうちょいだよ、ね、みんないっぱい話そう。質問でもいいし、あのこのあと40分から、うん、30分間ぐらい、うんうん、CL でね配信します。久々なのよね、 CL めっちゃ久しぶり。
王様に捧ぐ薬指。見てます見てます知ってます。私もたまに見あの見させていただいてます。見させていただいてたまにしか見れてなくても大丈夫ですけど、うん、帰り道から見てます。おかえりなさい、おかえりなさいませ。うん、ちょっと延長がね、 CL に来てください。あ、35まで OK だって。5分延長、イエーイ。美咲は何色ですか？染めたやつです。これですか？これは抜きっぱなし？そうです、抜きっぱなしなんですけど、ちゃんと、そうだね、うん、そうだね。なんかブリーチがやっぱり、ブリーチはその美容室選びがすごく大事だと思うのでね、うん、でもさ、なんかすごいよく本当にこうなかなか外れって日本の何、うん、美容室のなんかなかなかあんまないと思うんです、うん、レベル高いからね、そうだね、だけどやっぱブリーチするなら大事ですね。いや、マジでそう、一回失敗あるんだから。けど一回失敗ある、私もありますよ。そう、あるよね、あったよね、あるよ。だからね、ね、あの色ムラ、そうにもあった、やばかったよね、やばかったよ、ね、落ち込み具合がすごかった。帽子かぶってきてて、どうしたん全部隠せながらどうしたんって言ったら色ムラになっちゃったよ。スタッフさんのささやきボイス素敵。あ、こうやってますあのかわいい、フォトグラファーのものなんですけど、同じ方まであ、いこれいいよ。あれ結局今最近ちょっとやってない。そうだね、まあネタ検索やってないですね。あのあれじゃない、あの控室とかでもやってなくない？あ、やってないわ。一時期それやっと投稿した後、みんなで楽屋で何々していい、いいよってみんな言ってました。流行ってたんだけどな、やっぱ流行りしたりってね、早いのでね。みんなで野球する動画見たい本当に多分ねグダグダすぎて見てらんない気がするクレアだけじゃないいい感じにもクレアもさ、こう見るのが好きなのきっと。あ、そうだね、ね、わかんない、見てるからもうさ、めっちゃ投げるフォームとかめっちゃ上手いかもしんない打つフォームとかめっちゃ見たいな私は、あ、指ハートした。缶チューハイ決める人ですかっていうふうに書いてありましたが、どうですか、何、どういうこと？違う、あの缶チューハイ決めるマネージャーさんの話はね、あのあれか、あの面各所で、はいはいはい、各所でやってるんですけど、その方ではない。あ、新幹線でってこと？そうそうそうではございません。試合も見ましたよ。見ました、見させていただきました。いや、なん、ほぼほぼ観戦何経験がなかったから、うん、え、なんか最初全然ルールが分からなくて、もともとで、なんか見てるうちになんとなく分かってくるじゃん。で、おーって言ったらさ、みんな言ってたから、したら敵チームだった、うん、あ、やばいと思って。あ、それはあの陽花が怒るやつ。あ、ごめんなさい。私なんかあの応援歌に乗ってたんですよ、うん、ちょっとこうやって、うんうんうん、こうやってしてたら、うん、何してるのって言われた。ダメよって言われた。え、昨日結構乗ってただからあのキラがいて、ヨーカこの辺だったら、うん、もしかしたらちょっと見てたから、怖い。いやね、ヨーカもね野球詳しいのよ。へえ、そう、いろいろ教えてもらってましたね。選手との話はできなかったけれども、うん、でも見ててくださってて、私のパフォーマンスね、そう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 、嬉しかった。そうなんですよ、うん、ほら、いつもガールズガールズの曲たちに元気と勇気もらってます。おいでその声があるから頑張れる、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、ちょっとガールズの曲流しながらやろうよ。あと5分だけどいいよ。何流す？何流すかな。レターズじゃないかな、やっぱここはね、ここはね、レターズの MV 見た人、プジョヘンザー、プジョヘンザー。宮崎勢は巨人ファン、どうなんだろうね、わからないけど。聞こえる？クリックにハマってます。嬉しい、嬉しい。 CD 買いました。あー、嬉しいよ。ウィークリーでもね、ランキング入って、ありがとう、みんなありがとう。というかみんなと一緒だよね、みんなで撮ったやつ。そう、本当にみんながいなかったらマジで私たちはそんなね1位なんて撮れないし、
何もできません。ありがとうございます。一応偏座してるね、みんな。一応偏座。こうやってライブでは手を振ってみんなでやってます。聞こえてんのかな。これあなたがいるから頑張れ。これ本当にリターズ頭から離れんて嬉しい、ね、ハウス調なんですよ今回。そうだね。聞いたらかん、何、聞こえてる。あ、一旦休憩ね。これね、リリーベとか来てくださってる方はね、わかるか。泣いちゃうって。泣いていいよ。せーの。これね、交互にやってんの。一旦休憩。いい曲だよね。本当に自分たちが実際にファンの皆さんにお手紙を書いて、それを作詞さんがこうまとめてくださって、なんかみんなの手紙も見ながら、あ、こうやって思ってるんだって思いながら、あ、素敵な MV でした。ありがとう。聞きながら手振ってたよ。かわいい。あのシーリング、あ、なんだっけ、なんだっけ、なんだっけ、シーリングサブ、あの、MV 中に、あ、レターのあの手紙の最後にやる、そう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 、あれ結構素で笑ってるよね。あの素すぎて、あの恥ずかしい、顔がさ崩れてる、ガハハハって笑っちゃってるから、ガールズってさ、うーが泣いちゃう、ガハハってからさ、全員ね、そう。ファミの時泣きます、うん、ありがとうね。でもやっぱりこうファミもね終わったから瀬戸里も言うけど、うん、最後にさこれを持ってくるっていうのもいろんな話し合いの中でさ、うん、なんか急どうしようかなってなって、うん、でもじゃあイントロで話そっかとかいろいろあって、うん、でもなんかみんなの顔見てたらね、よかったな、こういう曲作れてと思って、うん、なんかさ、こうみんなが聴いてくれてるこの曲ってやっぱみんなの顔をすごくじっくり見れる時間を歌いながら、だからこうみんなの顔見ながら泣いてる方もいれば、すごい見てくれてるなって方もいたり、なんか思い出してるのかなっていう、その顔を見て自分もなんかちょっと胸にグッとくるというか、ガハハは可愛いよ。本当にレベルによらない。そうだよね。運転しながら手振ってます。気をつけてくださいね、事故には。そうだね、もう33分でスクショタイムやる。そうだね、 CL 多分無理だよね。何がいいですか。ハートネクスト、指ハートします。ネクストネクスト、あと2分です。あ、チキボンボンです。今日はエンドレスでいろいろ流していきますよ。何がいい。猫猫じゃ片耳。あちゃう君、なんだろうな、サクランボってなんだっけ。これすごい、これ即座に出るんですよ。ありよりのなしかも、ピエン、おさる、おさるってこれじゃないの。これでハート作る。あ、ハートっておさるで、おさるってハートだったんですか。今日初知り、初知り、ほっぺつ結構ぐさっと、ごめんね、ぐさっとちゃった。はい、スクショタイムってちょっと謎だよ ね、文化として。ね、誰がさ初めに考えたの、ね、スクショタイムっていつ始まったの。ね、何、動脈ピースってさ、なんか聞いたことある。だからどこのどこの動脈。こうだよ。わからないよ。口だよ。え、口。違う口かな。喉が
大丈夫か。あ、もうなっちゃった。なっちゃった。みんなインスタはこれで終わりなんですけど、今から CL で配信するんで、はい、うん、増えたよ今急に、ね、配信 CL に来てください。次 CL ね、みんなね、みんな CL で集合。バイバーイ。ありがとうね。バイバイ。